天天来，以下老事情嘅条面，详细讲一摆，好冇？大家咱日本同胞，意思夹吧，系总督府的观念。你是谁啊？我归来遐几年，本来发现到一个使我自家宽平的事实。虽然师傅开你是梦，却也够用，还冇用我的机会，合用唔合用，就唔成问题。大炮顶嘅 PV 迄个空气，要自然消失，所以每手都攞杯勇气。到位。声音哦，来。小妹，安子生。不会啦，你先落去。天天行哦。喂，我在忙啊。好呀，歹勢歹勢，啊錢我順手拿哦，歹勢啊。是啊。阿先搞下是吧？我给我抢点书下好哎。哎呦，麻烦你的抢名。抢名，你抢鸦片是吧？喊你读书人还晓得咯。哎呦，你看，抢烟呢，你看。デング熱やマラリアなどの熱帯風土病を根絶するため、発出症の皆さんには、入れ村の村民に対し、環境検定を行うよう督促をお願いします。雑草や廃棄物を焼き払い、水が溜まりやすい炭などには特に気をつけ、疫病の媒体である蚊などが発生しやすい場所は、阻止させてください。国民の衛生の安全を守るためです。よろしくお願いします。これは総督府からの指令である。衛生所に協力し、確実に実行すること。分かったな。はい。さあ、なんてこと。長尾、すべての炭をすぐ点検してこい。宮本だ。はい。所長、どうされました？本田、薬をよこせ。台湾は本当に嫌な場所だ。毒蛇や蚊が山ほどいる上に、それに伝染病まで。一体どうしてこんな呪われた地に来てしまったんだ。所長さん、お昼ご飯です。いらん。全身が熱くて食べられん。本田、
衛生所に協力して汚物処理を早急に進めろ。これが続くようなら台湾で暑すぎて死ぬのが先か蚊に刺されて死ぬのが先か分かったもんじゃない。はい。よしこ、宿舎もだ。よく聞け。宿舎に蚊が1匹でも出たらどうなるか分かっているだろうな。はい。お前、動きは遅いぞ。そこもだ。さっさとしろ。しっかりきれいにするんだ。お前たち、蚊が出ないようにしっかりと掃除をしろ。カウントレお前たち、急いでここを燃やしせ。ちんたらするな。動きが遅い。茶色のお前もだ。よしこさん、あんたそいたちとやりすぎじゃないのか。ああ、処女さんが宿舎では一匹の蚊も許すなで。ほら、これなら蚊がいなくなるわ。これじゃ蚊の前にあんたにやられちまうよ。皆さん、こんにちは。先に入っとけ。はい。秦德さん、唔啲人做乜解？本田さんに。ないもんなんやって上。無理が。そのことはしてます。これは石場で見かけて。陳部さん、この仏像がどっから来たか本館が知らぬと思うなよ。あの年の台風で水害から避難した者が多かったと聞いている。大方渓谷あたりでどっかの家を漁ってきたんだろうが。バタヤラウ侵略者抢走一条线哦，那黑我讲嗰部没事情，乃让我讲終わりだ。陳出さんいいか。警察は会社を管理しているわけではない。秩序の維持を担っているんだ。分かったな。明明确定飞塞绑的有问题啊！まさごんないで言え。所長講率照數咧，內場內門咩冇事要起檢查開晒門嘅，睇冇？重新高本会某扣没？总检的食材。啥咩？师傅，其實我這個行路去南富卡網友愛出海啊。冇，今日冇做的。你要叫俺呢，進行路我團體了。哪有可能啊？哦，按太嚴，你放手放哦。冇啦，啲嘅充門呢啦。主機上按 Q 拆條天狗呢，講說啥都不准有門呢。手都按你們睇好小。唔講你們好，老阿本的準州門呢，充滿死。來，唔要拿乜嘅東西嚟送人啊？冇啦，哪攞按到怪東西啊？飲到嘅啊。哪有按好娘？去年迄本風采做太水，嚟啲後巴筍哦，就看到一太多分享啊。按你咩咁娘啊？我聽說還有神仙呢。我要買神仙啊！後巴筍一太多，衝人點風不太水大小嘅。
做事没动动诶。小凤，你有中意嘛个，还是对嘛个较有兴趣的无？做嘛个安尼问啊？无啦，无听说那一年外地路风就严到的啊。真好嘿啦！哎哦，无特别中意嘛个呢？迄个讲到兴趣，就迄上好过年，俺叫要买书看，唔过好动漫呐。也简单呐，外国讲唔出好诶。好啊，安尼我得慢慢记嘛。唔会啦，我讲好就外国讲好，我讲做得，外国唔会讲做唔得。古时汉办日本用诶，就拿书来唱高。有样嘛？小妹，安子的。是有够事情啊！啊，还有嘛？无系啦，安尼俺出去蛮足嘅。也没你去笑啊！俺叫你天门那度，古说比前错讲我比成情节。是啊，本，啊你烂啥唔笑？无听说我只有多奇怪的东西出来。乜嘅奇怪嘅东西？阿爸讲过，下午初的高潮，天时天气通本无天心，我去搞草皮了，我全部说出来，事情都太跳了。哈，还有那种好闷哦。老别讲，老别讲，老别讲！哎呦，哎呀！小宝，老别讲，那你就问谁？歹势，我先整理一下。稍等一下，会好的。唔怕。迄讲伊唔听，出条口来吃饭，还可以买菜。茶妹，你要抢点书，本汤来抢好吗？啊！那表示从不给你拿诶。唔惊去拿，我等下拿去本案的，叫我送台北。不过，陈妹，你去哪啦？来等下去搞总体。哥，其实大家都伫飞沙楼实在都冲动的啊。也迄做开轻松书，记得我本人一早交代。其实我真嘅冇知道将你友好咧。也出冇别的办法呀。陈妹，你先去哪？我听下等。好啦。等我等下咯。记得，我等下转来，转来即下转去哦。好啦。哥，总得。好啦。记得哦，我等下转来呢，千万转来即下转去哦。歹势啊，咱露台较土性，无见怪。叫。好。唔会啦，佢係好人。不過，我咪啲嘅想，常年我去鳥到日本人咯。
咁樣嘅咪喺講道理啊！差唔多嘅，又叫我好多動機啊！什麼？錯誒。有一件事情想我麻煩唔知我睇xử理麼？唔怕，做唔講。我想我請。啥物啊？有個答應講係過年嘅。錯哦。嗯。哎呦，我就講咩？我講做得，我講唔會講做唔得。唔過，唔攞兩個長條草絲吼。我想我老記草咩冇機會啊，佢都啲台北，也拜係因為高磅嘅事情，我老記想法冇強用啦。我講佢對青年有信心，就信佢一把。我聽說會有好結果啊。嗱，阿本嘅心唔得。啊，唔會啦，你們係有好人嘅啊，像黃德尚平時處理好，雖然崇拜。空打，佢係好人，佢咩壞人啊？小鳳，我攏講哦，唔知小三做事按到阿本嘅，即係聲音呢，點啊？你看佢講做乜嘅啊？係先啦。都唔知做法空體叫，所以唔記得我一條牌呢。用杯喏。這樣。沒有啊，叫緊。哥さん，這句無快，歹勢。我的フォローは解かない一句じゃ。無要緊。日本語しか使えません。そうですね。二人とも台湾人なのに日本語で話すのは面白いですね。どうぞ。はい。どうぞ。商家の様子はどうだい？あまりよくありません。農民組合と現地の農民が真っ二つに分かれて、あの村の農民たちは組合のやることなすことすべて受け入れがたいようです。警察にも監視されて、時期を見計らってあと数名若者を仲間に入れられるかどうか。郷さん、今回の北上では郷さんにぜひ一人私の同業の面倒も見ていただきたいのです。どうかしたのかい？彼は総督学校の学生ですが、小林局長の息子の殺人事件で引っ張られてしまった。数日前に台中州警察わけがわからないうちに釈放されました。私が台北に着いた後、関係当局では早い段階で彼の嫌疑が晴れていったことを知ったのですが、彼は退学にするつもりらしいのです。それはひどい。
一学校の校長は郷さんの東京帝大の同級生とお聞きしました。なんとかここは一つ私の同級人を助けてもらえないだろうか。それは真君のことだね。彼の事情は私も聞いてるよ。警察と学校内部はこの件について相当重く見ているようだ。どうやら総督部の方ではこの件について細部にわたって調査するようお達しが出ているらしい。彼らはその背後に左派組織が動いていると思っているからね。上層部からこの事件の今後の動向についてしっかり監視するようにと指示があった。つまり没有啊，郭长的意思是，那件事情，我就无方便出面。もし彼を助けていた子でこれからも勉学に励めるようにしてくれたら、もしかしたら我々のために一カ国の内部で組織を作り、より優秀な台湾人の地域人を吸収できるかもしれない。そうすれば我々の理念をより多くの農民に伝えることができるんだ。メオン、すまない。大事をなすためにはできないこともあるんだ。私は上層部の命令に従わなければならない。言わんや、君の言う真君に本来警察に逮捕され、その後不可思議な作法勝負になったというじゃないか。これはつまり警察は今も彼の一挙一動に注目していることさ。君も用心した方がいい。郭长，安尼，虽然对唔隔壁初中的朋友真歹势，不过为到做得将台湾人民对殖民地的压迫解放出来，未常做得未可记的。わかりました。ならばこれこそ郷さんの助けが必要だ。こういうことです。商家の会社でも不正表量の問題が発生しているんです。枪真够地咯，挨着某一本记，凊彩手本好到退休的。系啊，我有一台灣同學同自己發起抗議法堂，要求學校皮膚得用嘅學士，正好咁樣先強勢，讓對學內皮較挨着。不過我超唔信佢咁對挨着用嘅。就係啊，青豆手，落地龍強下，本好到退休咩？那種學校唔敢用做嘅，不過不管用嘅。掉個心意，還要做我記，佢聽說真感情。佢咩係因為愛，怎會建議按我爸嘅事情？無論我做乜嘅，只我一番內轉加前途。松斗山還有我，乃出謀逆法。明白，沒冇說很多。どうも。あります。どうも。錯嘅，咁樣掉，掉落你台北，
要參加乜嘅抗安法通，行喺手台無？冇事啊，我喺青太台呢。一筆地浪哦，請人拿東西本掉，講安好好感謝掉，佢需要做捱搶，唔掉唔使意。我聽講嘅出去台北醫院咩事做？我田德龍，未來會成為一個醫生，為台灣醫病，為台灣醫病，腳走一步，見未來，見未來。差唔多。哈？哦，你也叫好多差唔多嘅。你等下若有作本，唔知架哥哥阿超好嘅。什麼先生？起碼得兩超好。啊！所有嘅問題出現。也喺上老粗做到結託，老師叫我做來事。也喺傳訓練做到推風。一條有錯卡人冇用嘅，全唔適用嘅。還有一個崇拜講好愛本嘅。俺空天將拿出來玩。啊！阿叔，我唔記得啦。什麼先？得兩個。唔是聲音。會嘛？會啊！佢自家啲烏卡哥哥最好。古數唔是我兩分用嘅。係啊。啊。小鳳，我送正義，我都準備好嘅，唔會動意。慘咩？第一天呢，張太書鳳傳啊！俺沒好。小鳳，我去煮點心本身，也見你對俺呢，等下你跳出來，也一路唔會救啊！對。做咩啊？你什麼咁收錢咩？點解你結果出來爭講啊？如果有好結果，我以後總情啊重要。唔請人好呢。啊，唔過下啲別行擺法以好看呢。難怪太人做惡弄唔曉發，唔發嘅人物就真神氣，並係啲做啥別行看到嘅做行較好呢。我真嘅冇想到，我有天才呢！你冇種咁渣嘅世界，就做得到啊！聽說都在哪一直賣啊？做唔得！冇啦，我係講，佢發冇強用啊，係講唔中意，我發片一本啊，
屁见啊！唔是啦，我又唔晓分享。安子说，真呢？小凤，古时候天公爷唔是台湾约的，哎，表示天公过后，我就唔是来做人的。嗯。我意思係講，其實係講唔想去玩約嘅，其實我做嚟做人啊。唔是麻煩啦，我相信啲老公嘅重要。下禮拜我要去加過去，唔過係去玩水。冇啦，冇麻煩啦。我意思係講，前地產，我要幹一下，我就冇忌諱嘅。小鳳，新地產，你要做乜嘅？冇啊，拄到小鳳打水鼓啦。唔能說是哦。冇說。你先落去。这哪爱卡的？啊，人方面就签名嘛。那个有数的题主，有钱人专门欺负穷苦人呐。欠买咯，因哦穷好，你讲看啊，看有好。哎呀，你是不讲呀？你没钱就没用啊。阿师爸，用诶。啊，这个题主阿笨啊，讲阿师说送张的题主啦，还有送霹雳之前无叫，讲亚张也讲唔叫哦，就迄种天哦，票本飞沙啦。希望我喺老题主公款啊。无好啦，虽然无碍嘅事情，不过阿师说记了，废了钱就拿唔出来。那李之前一秒一几多唔抵冇啊？两兄弟要13万钱呐！阿伯啊，我个白记啊，迄阿惨的无做毛头啊，下面你还抢拿阿爷的钱添咩？这两兄弟啊，无写照，还是真甘心啊。阿师爸，什么年体谅，钱也要想办法，要用你，就会本太家一早交代。可把是阿爸身份特殊，乡属的行为也点当迟疑的。顺查讲，乡属应该唔单抢伊3年，不算也还无嫌疑的。虽然无嫌疑的，不过好搞个骗，还是认真嘅行为，上海好搞名声。不所坚持，就能退后。是啊，退后的事情还无听说到。无啦，应该无应该同事的。啊对了，阿问啊，老台北嘅同学有组织吐书费冇？吐书费？无啦，硬係講條要吐掉嘅銷售係乜嘅冇？哦，你應該知道，佢哋後門就一爆誒。係啦，就係大家要向下討論好分鐘啦。哦呢，还有一件事，想要向你谈说。
哥，做嘛去加钱哦？参妹，原来双款啊，种下少年几多，天空只好算稀释虫，把一部分的钱分给大家。讲我去抢烟，就算你拢系天数诶，唔是人委屈啊，你係土俗人呢？土俗人，我係娘哥，會很挺向天，不考事情就要向下面對。再講講，我要去搶煙，係爭取希望做啲幫助工種人，爭取應該有嘅權利。也係個人盲人咯，唔過見到啲美麗總老太嘅天數嘿，就算也係成功嘿，太家邊度就會幸福快樂啊！假人知道，我嘅方法真係有效嘅。我會想辦法有錯嘅。參妹，我唔知搶煙有效冇？我講我知道，做得吃寬呐。因為老你不認賬，就要用其他嘅法律去漲。唔過其他嘅法律對我嚟講冇效啊。我錢住家嘅，雖然搶做得反一般，天公造成，向我稀釋錯。本大家啲按情況冇收人錢嘅，好冇？宋坤啊，我哋下那皮料錢，按人要我拉喏。哎呦，有拿到就好咧，存嚟天天咁來啦。為啥不分啊？係誰啊？孙记量啥吼，好冤呐，有加多钱。你莫吼，孟师兄，你总条做人。你哦，话好好讲，你我兄弟哦，要请有生意好无？大哥，係聲呢？係聲哦，是嗎？哎，你來。阿賢哥，阿賢嫂。來，還有一種。來。宋坤啊，全個為啥啥不分掉？我弟兩兄弟親你嚟啦。是嗎？是吧？看一下做冇？哦，走啦，走啦。出去了。是吧？係先啊，全個為啥啥不分？有完之後啦，存嚟天天咁來啦。是嗎？對咯，你拜好地你哦，啊，冇啊，你阿等你唔點用啊我，實在是冇干冇殺的。你講啊，第一個即係要嘅，地方就水咯。哦，唔使你啦。好啦，我哋耍來啦，你係睇解心意啦。哦，我假兩日嗬，我自家如何唔使捱養送掉過嚟俾你啊。什麼？阿三啊，是嗎？來，即刻中啊！唔使你啦。什麼？什麼兩兄弟嗬？哎，冇得事，2萬多錢。好啦，參妹，我呢要拜託去台北嘅朋友聽數，我重新搶煙，同家就會有結果。唔是定結果，錢係會上盤算。農民の請願の問題などなぜ先に片付けておかなかったんだ。ほんだ
お前たちは何をしているんだ。所長、これら州庁警察からの改善指示書に過ぎないのであります。請願が通るとは限りません。ボケ！ったくわからん奴らだ。我々は地方派出所だ。州庁警察からの改善指示書が重要でないわけがないだろう。請願が通るかは会社が心配することで私の知ったことではない。はあ、佐藤、お前のこの問題はかなり厄介だな。もし請願の結果が出たらお前の会社も改めて評量を行うことになり、私ももう助けることはできないぞ。当初は農民どもによるサトウキビの売買なんて起こりうるはずがなかったんですよ。それに佐藤さん、あなたの話は的外れだ。もしあなたが頑なに会社の評量には問題はなかったと主張などしていなければ請願なんてことは起こらなかったはずです。本田君、あんたは日本人なのか台湾人なのか分からなくなってきたよ。どうしてあんな犬どもかばうんだね。犬とは何ですか。もういい。佐藤は早く戻って計りを構成して辻褄の合う理由を考えろ。万が一上の人間に報告するとなったらその時は余計なことを言うんじゃないぞ。分かっているな。さっさと行け。はい。今回の請願は誰が首謀者だ。新徳さんだと聞いております。庶民さんの身も少なくありません。新徳さんにこんなことができるか。確か医学校に通っている兄が村に戻っているようです。学生か。さもありなん。お前たち、あいつの兄貴が余計なことをしないよう絶対に目を離すんじゃないぞ。はい。多くの農民どもが署名をしていたんだったな。行け。この豚どもにしっかりと教えてやれ。国家権力をあまりなめるなとな。有用的啦。杀到根本去派出所转来，就欠包包的，讲妈去主堂发纠正函不叔叔去，纠正去因为本位里中发生抢烟的事情了，杀到本叔叔去卡到出条，转来就亲爱就出水，挨去台湾念，当然就较水掉的。就讲我抢烟无效的，有冇事？飛沙背向上點啊？係喎，唔早就講到啲司機好喎。睇講講，又講佢去揸錢嚟嗱，我沒聽定講，揸錢唔是例子誒。又講咩要去拍啊？拜家按多錢？人講。嚟講正經嘅啦。聽講基本年動到年2到錢，做工碰到送東西本也個誒。圖書年，強用嘅翻嚟嚟講，完全冇強用，掉機啦！唉，古時你就耐心等搶煙嘅結果咩？唔看，糾正函做到叔叔去 GV 應該請假會有結果啦。冇，我知道叔叔去聽說會請你有請無誰。可能永遠會出事情。唔會啦，聽講佢按叫報到錢叫呢，哦，排誰啊？只會錢叫面啊！乜嘢？哎，賤呢！我看到有人聽到錢叫你按跳嘅。買菜嘛，用錢嘅菜哦。菜哦，買菜哦。哇！死人！师傅。双面夹埋出来，请认真赚钱啊！因为
做者检查诶。做的，你倒头。你要做5点。哦，葱的劳动按年葱，唔行咁拿出来卖。卫生管理有问题，叔叔啊，今日は見せちまいだ。啊，主要上细细个，也做抢起，一路可以。莫啰嗦，来讲吹有问题，吹有问题。うるさい！唔要下迄水也无事。哦，他那不是黑毛，老爷的烂菜死的，乃至真根本的没事。少主，请你同样。掉给他下不。洪大さん、抢年唔係真相公投へ。もちろん正しい方法です。ただ村で誰かが請願したということになれば、我々入江村発祥の力が及ばなかったために農民に上層機関への告発を許したということになります。日本でもそうですか？本国の状況と植民地では異なります。你看迄必须要限制做错嘅事情，做乜地像青日上安尼乱落嘅，唔讲迄么。做嘅事情。阮是两人相亲爱，若无水准，恁唔知。阮着转头爬入来出人，甲恁换人无地带。骗我讲因非法，本爱强心唔甘累，用自意爱通气快，日夜相思真厉害。头上搭着鬢边歌，辛苦消散可怜待。已经洗衫我转来，心头欢喜无人知。滋味身边因种种，不敢讲发情无彩。